GR スープラのエンジンの書き方の説明をします。まず、このプレヒーターを、車のウォーターラインの途中につないで、冷却水を温めます。だいたい30分から1時間ぐらい回して、温めてから、火入れ作業を行います。やっぱりこれ冷却水温めないとエンジンに悪影響が出るんですか？まあ、各メーカーいろいろあると思うんですけど、TRD エンジンは、温めてくださいという方針なんで、この作業を行ってます。エンジンをかける前にエンジン担当のエンジニアの方に、パソコンをつないでもらって、エンジンマップの確認や ECU の設定の確認を行ってもらいます。乗り込み方は、普通にドアノブを引いて開けてもらって、まず足から乗ってお尻をついて、まず足をペダルの方に入れて、ピラーと中のロールバーを手で持ってお尻を滑り込ませます。初見じゃなかなか難しいですね。そうですね、なかなか初めて乗ろうと思うと、例えばこうお尻から入れた方がいいのか足から入れた方がいいのか、あとはどこに体重をかけても大丈夫かが、なかなかわからないので、まあ不用意にこうお尻を乗っけてしまったりするとこうミシミシ打ったりするようなちょっと強度がないような場所もあるのでちょっと難しいと思います。まずかける前に粘圧を上げて粘圧がかかることを確認するのと、クランキングをして油圧を上げて油圧がかかることを確認します。はい、じゃあクランキングします。圧が上がるのが確認できたら、IG スイッチをオンにしてエンジンをかけます。はい、ではエンジンかかります。まあ、ギアが、1から6速までしっかり入ることと、ギアのポジションで、電圧値を取っているのでそれがいつもとズレがないかっていうのと、水圧がしっかりかかっていて、水温と一緒に上昇することを確認するのと、エアコンを回してエアコンがちゃんと冷えるかどうかという確認と、あとはブレーキバランスだったりブレーキの圧力がちゃんとかかるのを見ています。じゃあこれはもうドライバーが乗り込むときにはいつでも踏んでくださいの状態になってるっていうことですか？そうですね、もういつでも全開で走れる状態に、準備しておくっていう感じです。